本当に一番やり直したカラーで、まあ紹介します。これですね。これワンテンジュニアのユットリーフィッシュ。よく、これ一回バスに食われて吐き出されたんじゃないかなっていうベイトフィッシュが浮いてるなんて見たことありません？傷だらけだって血出てますよね。あれをイメージしたかったんです。で、これも最初作ってもらったのがもっと綺麗だったんです。でもっと汚く死にかけな魚にしてください。でも、メガバスさんってルアーに魂を吹き込んでいくようなルアーを作るメーカーなので死にかけにはしにくいんですよね。これがなかなか本当難しくて、指示が生きた魚を作ってるメーカーに殺してくださいって言ってるんですよ、僕は。だから本当にその表現が難しくてできなかったんです、これ。なかなかでもこの赤いマークは何ですか？血ですよ、血なんですよこれって。でもパターン化しなきゃ量産できないじゃないですか。で、一個一個塗るならいいけど、やっぱりそのある程度兄さんの手に渡ってもらいたいんで、ある程度量産を考えてるからパターン化しなきゃいけない。どうやったら血っぽく見えるかな、どうやったらその模様っぽく見えないかっていうのを考えて鉛筆で描いたみたいにしてもらったんですね。で、このベースのカラーもこれまあ、オイカはメスと同じ考え方で、傷ついた魚、要はしましまであれば傷ついたように見えるじゃないですか。ただそのしましまをオイカっぽくしたくないっていうね、ベースをこれ最初青でやってたんですよ。黄色に変えてもらって、途中から黄色というか黄土色ですよね。この黄色にすっごいこだわりがあって、これもっと最初濃かったんです。で茶色になったりとかいろいろ変わった中でこれになったんです。もうその死んでる魚、本当に死んでる魚なんですよ。死んでる魚がもう傷だらけになって、でもこう真っ白になって浮いてるわけじゃなくて、まだこうやって動いてるような、そういったのを表現できないかなと。うろこうろこ一個一個こうやってバッて波打つように動いてるじゃないですか。ひっくり返ってエラから血出して、あれですよって言って作ってもらう。で、これエラ最初赤かったんですけど、エラ赤いともう目立ちすぎちゃって、そこがエラーはもういい黒くて、まあ、その辺は結構こだわって。目はこれ赤くないですよね、死んでますよね。目白くしてもよかったんですけどね。でもまあ目白くしちゃうと本当にデッドフィッシュになっちゃうんで、これ デッドリー死にかけなんで、これデッドリーフィッシュっていうカラーですね。はい、これはまあ結構こだわって、これマンテンジュニア氏がちょっと今ボルトがないんですけども、はい、作ったやつですね。はい、